褒めて褒めてもっと褒めて、ご主人様のためなら何だってできちゃうから。こたつにお日様最強コンビ、ついつい丸くなっちゃいます。でもご主人様に少しでも近づきたいから、今日も一日頑張ります。お掃除にお洗濯全部済ませておきました。そろそろご褒美もらってもいいですか？褒めて褒めて褒めてもっと褒めて、ご主人様